ミサイル通過。先ほどこの地域の上空をミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には決して近寄らず、直ちに警察や消防などに連絡してください。ミサイル通過。ミサイル通過。先ほどこの地域の上空をミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には決して近寄らず、直ちに警察や消防などに連絡してください。ミサイル通過。ミサイル通過。先ほどこの地域の上空をミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には決して近寄らず、直ちに警察や消防などに連絡してください。こちらは防災苫小牧です。